芝居企画テコールの今日はあなたがテコリスト第2期。今日はあなたがテコリスト、略して今日テコとは、さまざまな企画とトークをお送りするゆるーいトーク番組です。この番組はハッスル FM キズナステーション 84.0MHz でお送りします。この番組はスポンサーを募集しております。宛先は info@tecall.net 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 でお待ちしております。テコールのまったりラジオ。はい、というわけで、今週も引き続き、というわけでもないのか、先週が賑やかな生産会会ということで、今週はねまったり静かに私 AKR が、お送りしようと思っております。普段はねなんかポソポソと、普段喋っているだけのラジオでございますけども、今回はちょっとテンション高めに、まあ2月を振り返ってみようかななんて思っておりますね。もうね、公演を終わってからも、1ヶ月が綺麗に過ぎ、なんと今年は久々のうるう年でございましたね。皆さんうるう年は何か特別なことをいたしましたでしょうか。私はねなんかうるう年の日はあれでした。あの感激三昧でしたね。あのお店ではなくて普通に、1日2本の感激というね、バーテコールへようこそで、ご一緒して、まあ、あの講師ともに仲良くさせてもらってる影山さんの舞台を、見に、千歳船橋のアポックシアターの方に行かせていただきまして、あそこのね小屋自体がすごくちっちゃくて、あのまあすごい近い距離でいろんな、役者さんの表情が、見える小屋でございますので、どんなお芝居するのかなと思って、拝見させていただいたところ、まあやっぱりね最近ね影山さんこと影ちゃんのね出るお芝居がねすごく、なんだメソッド的というか、感情、人間の感情をねちゃんと表現しようという、まあ今のお芝居の流れなのかもしれないね。で今回もね素晴らしい作品で、ベンジーというね人間参加という、あれはなんだワークショップ公演なのかな、のなんか違ったらごめんなさいね、の中の、3チームかなんかあって、男チーム女チーム、あともう一個あ忘れてた、で、その中の女チームの、2番目の物語に、出演されてたんですけども、でもやっぱりね思うのは人間中のまあ、人間役者さんっていうのが面白い生き物で、自分により近い人間っていうものがねすごい、演じづらいという話を聞きまして、この人だからこれ合うからぴったりだな、私生活でまんまだな、 GO! っつって、配役すると結構大変だったりするんですって、役者さんは。でもねまあ、影さんのやってるやつとかも割と普段の影山美香に近い、人間だったんですけども、やっぱりそこら辺しっかり消化してるなっていう感じはして、なんか上からだね、なんかでもすごいなんだいろんな表情の見える役をやっていたなという、すごい面白い作品でございました。でその後ですよ、我らが関根雄介さんの、生誕祭、に行きまして、もう40歳なんですってね、生誕40周年記念ね、午後から、午後何時頃かな、影ちゃんのが終わって2時半ぐらいからかな、を移動しまして双子玉川の方に行きまして、なんか、関根さんの、所属する事務所さんとすごく縁の深い音実劇場っていうね、双子玉やかの、あ、玉やかだって、双子玉川の、ライブハウスのような、場所に行きまして、関根さんの生誕祭を、祝いさせていただきました。ね、なんかお芝居あったりとかトークショーあったりとか、あとは
あれだね、そのモクさんと言われるスタージャンとかの監督さんもされてるのかなの、方の歌を聴かせていただいたりとかとね、なんかやっぱりね、生誕祭系っていうのは、しかもまあ関根さんの人柄もあってすごく愛されてる感じの愛にあふれた空間だったな。すごいね、あったかかった。もうね、やっぱりね、あの人のね、普段はね、割とお酒大好きな酔っ払いなんですけども、お芝居モードというか、の考え、まあ、常日頃なんですよ。あの人もずっとお芝居を語るというか考えてる人。語るっていうとなんか違う風に取られちゃうかもしれないけども、で、僕もそこが好きだったりとか、で、いろんなお話だったりとか、まあもちろんバカ話もありますけども、時間の会う時とかは会ってもらって、お話しさせてもらったりとかもしてるんです。ね、そんな、バカ話の中でもやっぱり熱い話が、すぐなるし、まあそれをしながらね、お酒飲むのとかも割と幸せな時間なわけでございますよ。ね、そんな、関根さんの誕生祭を、祝いに行かせていただいて、なんかね、申し訳ねえなと思ったのが、ね、今回キワノ団で、1月にやりました舞台の方の出演をですね、まあ、今回見に来ていただいた方は、もう目の当たりにしてくださってると思うんですけども、どうしてもね、この、芝居企画テコールの3年計画のラストの物語で、その期間にね、出会った、関根さんと清水さん、二大先輩たちをですね、がっつり戦わせたいっていうところからね、この、お話が始まったわけでございますよ。なんで、めっちゃ忙しい中で、本当はもうちょっと出演が難しいかもね、なんて言って話をしてるんですけども、そこをね、無理くり、お願いしたところですね、記念すべき、40歳の誕生日、1ヶ月以上遅らせてしまったというね、申し訳ないプラス、ありがとうっていう気持ちと、ごめんねっていう感じで、ちょこっとね、その生誕祭でもいじられましたけども。まあ、でもね、4年に一度のうるう年に関根先輩を祝えるなんて素晴らしいことじゃないかと、もうね、勝手に思っております。申し訳ない、ほんと。でもおかげさまで素晴らしい、今までにないぐらいの感想と、まあ、なんだろう、あまり評価っていう言葉は違うのかもしれないんだけども、皆さんが楽しんでいってくださった方が多かった、作品でございますので、本当に感謝でございます。ね、今度、また、関根さんとか、清水さんとかでもね、プライベートの方でもゆっくりご飯食べたりとかお酒飲んだりしたいなと思ってるんですけど。で、その生誕祭の中で、お久しぶりに、急遽、今あれだってね、やっぱりコロナの影響がいろんな劇場とか稽古場とかも出てるでしょう。あれそう、いろんなものイベントが中止になったりとかね、確かにね、密集する場所、しかもまあ大手さんだと1000人万人が集まる場所っていうのでね、警戒は確かに必要かもしれないですけど、ちょっと、これをあんまラジオで言ったら怒られるのかな、でもなんか過剰すぎるんじゃないかなという、なんか対策はできるわけじゃない、まあそれが完璧かどうかっていうのはね、また多分論争になっちゃうんだろうけど、でもその中でもそのいろんな影響が出て、やっぱり、前々から準備していた、団体さんだったりとか、それを楽しみにしてくれたお客さんだったりとかがね、まあ中止になっちゃうことによって、ね、なんか残念じゃない、あんまりなんかこういうのってあんまり話題に出すのも大変だけども、でも対策をした上でちゃんと運営できれば、今までに、ね、変わらない、生活に近づけるんじゃないかなというのが、まあまあ素人の意見ですよ、素人の意見だけど、なんかすごく思うで、ね、劇場さんとかも
まあ、いろんなところで苦労もされてるし、もちろん対策のね、アルコールを用意したりとかって、でそのマスクを用意したりとか、でそのアルコールやマスクっていうのがまた入手しづらくなったりとか、すごい大変な中でなんとか対策をして、やって、公演をね応援してくださったりとか、でも一つとしてはね、まあちょっと言ってること逆になるかもしれないけども、苦渋の決断になるんだろうけどもね、その公演を中止するっていうのもまあ一つなのかもしれないね。なんかまとまりないけど、で話戻すと、でまあそれの影響で仮面ライダーとかやられていて、うちのそのバーテコールでも、出ていただいた、同じ、関根さんの事務所の、同じ所属になります内山さんがね、急遽やっぱその影響で、海外へのお仕事が飛んだらしくですね、暇だったら手伝えという流れの中で司会を、やっていましてですね久々にウッチーさんのトークを聞いたなという感じが、一生懸命ね、なんか慣れないながらの司会業、本人も言ってたけどやったことねえと言いながら、振られながらしっかりね、司会をやられてたウッチーさんがちょっと印象的だったなっていう、久々にお会いしたけど、まあ相変わらず可愛い人だなと思いながらね。でそこで関根さんともよく出演されている、共演、舞台で共演してるね、夢町劇場さんとかでよく一緒だった新京くんとか、僕もまあそのつながりでお互いの顔は知ったりとか、1回ぐらいかな2人で飲んだりとか、させてもらって、もうね180超えの超イケメンボイス、イケメンイケボの超高身長の男、新京くんなんですけどもね、もうね年一緒なんだって、このなんだろう、まあ僕も身長特に低くはないんだけどさ、まあ今この何わがままボディを手に入れたわけじゃない、でその中でなんかこう2人並ぶとなんかなんだろうね、身長とイケメンの人の特有の先輩感出るよね、同い年なのにすごい、なんか、俺あれだな、多分末っ子だから背の高い人と並ぶとなんか本能的にそのいつもさ兄貴が隣にいたわけですよ、ちっちゃい頃はね。でまあ兄貴っていうのももちろん俺より身長高いしさね、なんかその構図で自然となんかこう弟モードが発動しそうになるんだよね、同年代でも、まあうちで言えば伊藤大輔だったりとか年下だったりとかも、そうなんですけども、なんかね身長高い人に落ち着く癖があるなというのはね最近、自分でなんとなく気づいておりますね。でそんな、29日を過ごしまして、いろんな人に会っていろんなお芝居だったり見て、でもまあそうだね、2月自体まあ期間が終わってからまあでもまああれか、期間自体が27日かなんかで正午だったのなんで、まあ1月はそのまま名残で終わりまして、2月に入ってから結構感激行かせていただいたりとか、前の一人語りでも語りましたけども、ラビット番長さんのね、紀ノ国屋公演とかもお邪魔させていただいたりとかしてさ、であれだ、そのもう速攻で、お芝居の稽古に入りました石井匠さんのスポットも見に行かせていただいたりとか、まあね、でそこに同じくマッツンもいたりとかして、なんとなくこう顔見知りが2人もいるとちょっと、どこでもホームを感じてしまう。でお客さんの中でも顔見知った方とかがね、うちの石井を見に来ていただいたりとかって、本当にありがとうございます。で今日収録の今日ですよ、もう、明けて3月1日になりまして、伊藤と大川の出てる、少女書生さんのホームズを見させていただきまして、また馴染みの深いトランスミッションさんでやるっつって、でねトランスさん自体は本当にあれだな、まあ、1、2回行ったのかな、バーテコで久々に、凱旋公演とね自称言ってるけども、まあ、いろんな、お世話になってた時期、もうね年間6、7本ぐらいかね、トランスミッションさんと、提携でライブとか言ってやらせてもらってた時期、
でもっともっとちょっと成長して戻らんと、これはいつまでたっても女のね、あの土屋さんに甘えてばっかじゃあかんっつってトランスを出て、でもうそれからもうまた数年も経ったわけでございますよ。で数年経って、バーテゴールへようこそで帰ってきまして、でまあそこからまたちょっと修行の旅に今出てる状態でございますけども、いやまあその間に 2,3 回あのまあ知り合いの舞台だったりとかでトランスの方にお邪魔させていただいたりした時ぐらいしかそのオーナーの土屋さんとかって会えないんですけどもね、会って今回もこの騒動のためにあのすごいね、あのなんだ除菌の機械を導入したっつって、ありがたいよね、そういうあの応援の仕方もあるんだと思ってね、そのね閉鎖閉鎖っつって全部が、止めるだけじゃなくて、なんとか公演するために最善のもので、やる団体さんももうあの事前にマスク着用を促したりとか、入り口のとこでアルコール手にシュッてねやるやつを持ってスタッフさんが必ず全員に、かけてくれたりとかね、なんとかしてこの今の日本がねいつも通りに動けるように、これ正直ね収束見えないし今後もどうなっていくかっていうのは本当に分かんないことだけども、その中でもできる限りの努力だったりとか工夫だったりとかしながら、あの通常のねもので、しかもお芝居ってあの言うなれば娯楽だけどもさ、その娯楽の中にはあの明日への栄養だったりとか本当に疲れた精神が癒されたりとかっていう、そういうねあのまあ効果っていうとなんか違うのかもしれないけども、うん、そういうこともあるわけじゃない。だからまあやっぱり娯楽でさあの次の生きるあの気力を得てくれるそんなものをまあ夢見てさ我々は作ってるわけで、それをねなんとかあの通常通りに運転しようとする周りの努力だったり動きっていうのはなんかまあこういう事態だからこそ余計なんか目に入るというか、あなんかいいよねさっきからなんかしか言ってないね俺ね一体この騒ぎはいつまで続くんだろうかね。一回あれもあったでしょ、あのつい最近ですよ、トイレットペーパーのデマね、この混乱しようとしてる中でより一層混乱させる人は何がしたいんじゃと私は思うわけでございますよ、ね、このさトイレットペーパーに生理用品にあとあれかインスタント系のもの、あの数年前だったりね、そのいろんな震災とかもいろいろあったじゃない。でその時にさ毎回同じことが起こってるじゃない、ね、誰かの言葉でねこれ何かで見たやつで、まあ、出どころ不明なんだけども、両手いっぱいにねトイレットペーパー持ってるよりね手空いて大事な人をちゃんと手つないで逃げれるようにした方がいいんじゃないのって、その手開けといた方がいいんじゃないのっていうね言葉をねなんかもっと素敵な言い回しで言ってたんだ。でもねなんかそういうのがそのこれ何時かな 3.11 だったかなの時だったかなになんかで見て、やっぱりさトイレットペーパーどんなにあろうがさね、カップ麺がどんなにあろうがさその湯を沸かすことだってできなくなるかもしんないわけだしさ、そこでなんとかその時だけ生きれれば自分だけ生きれればっていう考えなのかな、まあもっと他にいろいろ考えあんのかもしんないけど、でも困った時こそねみんなで手と手を取り合っていかなきゃいけないんじゃないの、じゃないと本当に滅びちゃうよって毎回思う。必要最低限の暮らしでいいんですよ。困った時ほどいつも通りのものでいいの、じゃないと本当に困ってる人に行かなくなっちゃうしね。そういうのをさなんかみんながちょっとでも意識できればいいな、ね、自分もなんだろう対策ってきっと本番になった時じゃないよね、その前にするものだよね。
ね、あの今仲間内でもさ、やっぱり、子供の生まれてばっかの人とかもいるわけじゃない。でそんな中でね、あのおしめが足りないだの、ミルクが足りないだの、で、あとトイレットペーパーも足りないっつって、で除菌シートだっつって、お尻拭きまで売れるんだって。でそんなんでさ、本当に普通に生活しようとしてる人が亡くなって買いに行った時にないんだってさ。ね、ツイッターでも何件か上がってたよ、うちの知り合い関係ね。でもそんな人が多分いっぱいいるんだろうなと思ってさ、身内でこんなにいるんだからね、もっと広い範囲で見たらみんなが困ってんのに、それをわざわざ取ってさ転売したりってあるんでしょ。今今日も上がってたし、うちの農家も引っかかりそうになったんだって。マスク、マスクの値段自体は上げれないからって、今送料だってよ、送料で5000円とか。で今日ネットに上がってたのは、まあね、それもまた鵜呑みしたらあれかもしれないけど、でもあの写真付きで上がってたんだけど、送料マスク1個普通に、480円とか、で1箱かな、あの何十枚入りかのやつで送料50万とか書いてる人いるんだってね。でなんだカード振り込みだから、一回 OK 押しちゃったらそのまま引き落とされちゃうっつって、極悪すぎでしょうっていう。昔からいるよね、こういう貸し場泥棒みたいな人ね。でうちの農家もそれで危なかったっつって、なんか同じツイッターで上げてたんだけど、で送料5000円で、やるのに OK しそうだったっつって。でマスクとかが上がってんの、値段が上がってるっていうのを上げてたのもうちの SV だったりとか、してたけどもね。え、なんだろう、自分たちはそんなに苦しまないのかな、その人たちそれを商売にしてんのかね。信じられんな、そういうのって。いやなんかすごい時代というかね、この令和2年スタートして、もうすぐで新年度だけども、もうあれか、今月いっぱいかで、来月から新年度になるんでしょ、4月からね。そんな中でこんなスタートを切っているけど、そういうのには引っかからずね、みんな平和に生きてほしいな。こっちもね引っかかんないようにしないと。でもさ、ただでさえさ、私 AKR ね、まあ結構前のラジオでも一人語りの時に言ったんだけど、花粉症持ちなんですよ。で毎年毎年、もう1月早ければ2月か、1月はさすがにないね、2月ぐらいから花粉が、花粉に襲われながら、生きてるんですけども、今年はねちょっと来るのが早くて、でダメージがすごかったから、あれやったんですよ、病院に行って、そしたらで今もお薬飲みながらなんですけど、で目薬さしながら、この前、血液検査とかのね結果聞きに行って、でそしたらその前後ぐらいから、目がねやっぱりやられだしてさ、で目薬ももらって、そしたらね結構楽なの、全然声も出るしね、いつもの、喘息に近いような発作とかも出ないしね、もちろんマスクはずっとしてるけど、うちは運良かった。だからそんなんと、あとほら僕知る人ぞ知るアレルギー体質なので、小屋入りの時とかも絶対マスクしてんのよ。すぐあれだ、ハウスダスト系のアレルギーで声出なくなっちゃうから、でそういうのがあるからつってね、早めにもう1月の前ぐらいか12月ぐらいからマスクした子買っててさ、でそれが今すげえ花粉症に助かってんだけど、みんなもね今遅くなって、今から出だした人とか、まあそれと、まあそれこそコロナの影響予防とかでさ、マスク売ってないんでしょ、だからやって転売屋がのさばってんでしょ、みんな大変だよねって思ってたらさ、まあ2月からマスク使ってからそろそろなくなんだよね、うちもね。どうしようね、花粉の時期にマスクなしで外歩けないしな、うっちゃーね、え薬が効いてるとはいえ、さすがにマスクなし眼鏡だけでやったら一発だろうしな。
この前の先々週か大塚のロケラジオの時とかもうちの斉藤優もねマスク着てクシュンクシュン着てたんだけども、やっぱり今マスクが少ないからっつって、もう嫁子供優先でマスクを渡して、俺はネックウォーマーあればだいぶ楽だからっつって、そっと頑張る父の姿がねそこにあったけどね。でもね、そんな頑張るっつっても限界あるしね、なんとか落ち着いて普通の通常の量でいいから購入できる世の中に落ち着いてほしいなねえ。であれも言ってたな、その仲間うちのほら大川とかってツイッターとかでも流してるけど、内装業やってたりとかのするのね。でたまに大川氏のツイッターとかで検索すると、補修前と補修後のすげえのね、へこんだ扉とかがすげえ普通に戻ってたりすんので、まあまあそういう仕事柄でさ、やっぱりマスクいるわけじゃない。でそれも売れてるんだって今ね。えで防塵マスクにまで手出してる人がいるらしくて、まあでも俺もあれだな、もしなくなっちゃって防塵マスクしか売ってなかったらそれしかないよね。ノーマスクこそないしね、生活できないもんね。いやはや、まあな、早く落ち着いてほしいな。だって花粉はどうせ落ち着かないでしょ、5月ぐらいまでね。えまあとりあえず何あれ、あとあれか、もう今ネットで出てる手作りマスクのやつ やるしかないのかな。俺不器用だからああいうのでちゃんと防げるようになるとは全くもって思えないんだけど、ちゃんと見ながら作ったら大丈夫かなね。まあそんなんでちょっと対策しながらなんとかみんな生き延びていこう。私は今日は一体どういう話をしたいのか全然わからないまま、いい時間になってまいりましたので、今日はこの辺で、来週あたりは普通に斉藤優とまたお話でもしようかな。それじゃあ、この時間のお相手は芝居カクテコール AKR でした。